こんにちは、さゆたかさん。去年好評だったある企画が復活します。また今年も、まあ、復活というよりも、はい、まあ、定期的になちょっとやっていきたいよな。そうなんです、はい、あの発掘選手というのを去年もやってまして、はい、実はあの阪神の門別投手なども、ね、はい、発掘して、いつぼとかね、いつぼ選手もそうですけれども、はい、で今年もこの発掘選手を、はい、取り上げていこうということで、第1弾、はい、今年の第1弾はカープ、まずは佐藤圭介選手育成です。まだあ、はい、去年の育成のドラフトに、なんで上がらないのかと思うよね。そうぐらいポテンシャル高いし、結果は出してるしな。今ファームで無双中ということで、カープファンからも、はい、もう昇格しっこよと、まあね、言われています。もともと中京大中京、はい、で大学が静岡大学、まあ、名門からちょっとおとなしめの、はい、そうなんです、国立なんですよ、ね、ちょっと品のいいねインテリな大学に行ったけども、はい、で内野手です。まあ、そうだね、はい、なんか伸び伸びやりたいっていうね。そうなんです、もともと中京大中京の時はまあ控えだったと、はい、で自分の能力的には次第のにはいけないということで、はい、じゃあ国立大学で野球を楽しく明るくやろう、続けていこうということで国立大学を選んだそうです。賢いんだね。いや本当そうですよね、その考えも。でそこで1年から新人を取りまして、はい、タイトルも5回、まあ、1年だから新人王なんでしょ。あ、もちろんでも新人王もそこで取れたということで、本人的には長打力、そしてフルスイングが魅力というところで、尊敬する憧れの選手は新井貴浩さん、はい、あのフルスイングとガッツあふれる、まあそうだね、はい、姿がすごく憧れるというところで、スイングスピードが速くて遠くに飛ばす力がすごく持ち味だというところ、ね、まあ、体もしっかりしてるもんな。182の92、そうですね、95、はい、どっしりとして、で現在ファームの成績なんですけれども、4割3分8厘で打席が58で、ヒットが21、長打率が 6.04、 得点圏が6割、 で OPS が 1.139、 出塁率が534というところです。で内野手です。ホームランは、ホームランは、1本です。あ、もともとやってたのはセカンドとサードということで、内野手ですね、はい、いや打てるね、この人は。うん、魅力があるのは、まあ、この動画をご覧になってる人は、はい、広島の先輩の坂倉、うん、はいはい、ああいう感じのバッターだよ。おお、どしっと構えが決まって、はい、ジャクソンからホームランを打った、うんうん、16日か火曜日ですね、火曜日にあった、はい、ああいうバッティングをする子だね。へえ、だからこうヘッドスピードも速いし、うん、あのボールを引きつけられたらバンと打ち返せる、はい、その能力が高いかなっていうふうに思うよね、うん、だからそのファームの成績ってさ、ピッチャーのレベルとか、はい、まあ、いろいろ含めて、うん、まあ、そんなに高くはないよね、まだね、はい、でもその中でもこの打率を残してる、うん、じゃあ育成から支配下に上げた、はい、で一軍に上げた、全く打てなくなるかっていうと、そうでもないよ。あ、本当ですか。打てるよ、この子は。なんて言うんだろうな、その代わり決め事はあまり作らない方がいいというタイプだね。制約を持たさないと、お前自由に打ってくれ、フリーでってことですかね。そう、それは どうしてそういうタイプ。やっぱり中京大中京、はい、まあ、ある程度名門だよね、うん、で名門ってさ、よかれ悪かれ、うん、やっぱ決まり事があると思うんだよ、うん、で、うん、そこが多分合わなかったと思うんだよ、うん、その野球のスタイルとして、うん、で静岡大学行って、ある程度こう自由に、よしみんなで頑張ろうぜみたいな、うん、あんまり制約がないところで結果を残してきた。そういう人ってやっぱり自由なんだよね、うん、だから自由でいいから打ってみろって、はい、そうなってくるとやっぱ俺結果を生まれてくると思う。へえ、そしたら頭のいい子だから勝手に自分で制約を覚えていくと思うんだよ、その打席ごとのですね。そうそう、だから最初から与えるんじゃなくて自分で学ばせるんで、学ぶ力もあるから多分、はい、だからそういう風な教育方針でやっていくといいかなっていう風に思うけどね、うん、だから能力が高い子だよ。やっぱりその長打の打てる内野手っていう感じですよね。もちろんそうだよな。ただまあ体ががっちりしてるから、まあ体を多分想像するとしたら牧、DeNA の、はい、ああいう感じかなと思うんだよ、がっちりした、はい、だからまあ彼がセカンドで向くのかサードで向くのかっていうと、まだ守備っていうのがあんまり見てない、バッティングはちょっと映像で見たけども、はい、まあ、守備は分からないけどもね、まあ、あのバッティングをしてくれるんだったらサードでも十分だよね。とな
るとですよ、その選手が今サードのポジションにいると、はいはい、ってなってくると、このまた非常に高い壁というか、いやもうその佐藤圭介にサードを守らせるっていう風になったら小園がまたショートで、矢野選手が例えば、まあ、セカンドに行ったりだとか、で、まあ、菊池を休ませたりとか、はいはい、まあ、そういうことはできるようになるよね。サードか、そのセカンドっていう感じでもないですか、ゆうとかさん。いやまだこれはね、申し訳ないけど守備が見れてないから何とも言えない。それは体を大きくても牧みたいにセカンドを守ってる人間もいるし、だからそれはもう一概には言えないんだけども、まあタイプ的にっていうかサードの方がいいのかなっていうような気はするけどね。大型選手でセカンドはあんまり野球は楽しくないの。いやいや、こう考えてやること多いから。ああそうかそうか、だからサードの方が、まあ、自由を与えられる、ね、まあ打席でも自由にできるし、だからまあやっぱり性格があって、その人の性格、この球団に合う合わない、この指導法が合う合わないっていうのは必ずあるんだよね、はい、だから彼に合うような指導法っていうのはあまり制約を求めない、うん、でもこういう本当は制約があってほしいっていうのは彼が学んで勝手にやり出すっていう、うん、こっちの方だよね。制約を与えた方がやりやすいっていう人もいるわけよ、はい、まあ、例えば内川なんだ、ソフトバンクの、はい、いやここで絶対右打ってほしいっていう方が、はい、いやそれやりがいがあるってやるんだよ。へー、で、まあ、これは ある程度ね、年齢が経ってからね、うん、だけどその、まあ、佐藤君は最初から制約じゃなくて、うん、制約を覚えてねっていう風な感じで育てていくと、うん、いやいいバッターになると思うよ俺は。だ今ね、なかなかその主軸が決まらなかったり打てなかったり打てたりっていうその広島打線の中で、いち早くまた支配下にしてほしいってファンは祈ってるんですけど、ならないのは何か人数的なことでも枠は入ってない、まあ、守備の面もあるだろうしね、うんうん、走塁の面もあるだろうし、はい、それはまあなかなかこうバッティングだけだったら本当に使えそうなんだけども、うん、やっぱ内野手をやるってやつは総合力になってくるから、はい、それはもうどっかがクリアできないと支配下にはなれないと思うけども、うん、まあ、バッティングだけだったら十分、はい、俺はやっていけそうな、そんな感じがするよ。なんか広島っていいバッターの選手が、ね、多いですね、取りますよね。田村とかもな、ね、一振り見た時に、うん、あこの子は絶対打てるって、うん、思わせてくれるぐらいの素材の人間がたくさんいるよね、うん、多いですよね。いや多い、うん、あとは同じドラフトでいうところの佐藤選手はドラフト2位育成のでしたけれども、ドラフト1位の常廣投手、はいはい、4月17日の2軍の練習でプロ入り初めてシート打撃で登板しました、はいはい、で打者8人に対して29球を投じて、安打性のヒット3本、最速は、149キロというところで、はい、まあ、ようやくと、まあ、ようやくだな、はい、まあ、まあ慌てることはないけどね、慌てたら故障につながったらいかんから、はい、だからそうだな、交流戦あたりを目指して、うん、ちょっと調整してほしいのと、うん、その常廣からいきなり、うん、まあ、佐藤が打ったわけです。そうなんですよ。だからここら辺はやっぱすごいなと思うよね。佐藤選手すごいですね。すごいよな、うん、だから楽しみな選手はたくさんいるな。そうなんですよ。いや今ね本当に速いし、バッティングをちょっと見ただけでもそんなにいじるとこないもんね。あ、そうなんですね、うん、出来上がってきてる。だからもう彼もそのままやっていいよって、でそれも彼が考えたバッティングだと思うし、うん、はい、まあ、勉強もしたのかもわからないけども、いやもうそのままでどうぞみたいな、うんうん、いや見たいですね、一番だからいいところだけはこう覚えとくから、それからずれてきたら、うん、まあここはずれてんじゃないのっていうアドバイスはできるようにしとくねぐらいで、はい、あと任せてても自分でなんかやっていけそうなタイプのバッターだもんね、うん、そうですよね。まあ、ちょっとね、先日ね、ようやく広島打線がね、非常に火を吹いたというか、いやそうだな、ようやく大量得点あったんですが、はいはい、その前までがなかなかつながらないとか、うん、なかなかその打線がっていうところなので、例えばこういったね、フレッシュな選手が出てくるとか、若手で刺激を与えられるようなね、うん、はい、まあ、そういう選手が、まあ、いるというよね。ですよね。まあ、でもいるんだよ、実際に。ね、下にいるんですね。実際に言うのは三桁だから安心してるけどさ、はい、これが二桁になった時にはさ、うん、おあいつは上がってくるぞみたいななってくるかぐらいの選手だよ、うん、わ楽しみですね。いやこの選手も楽しみだな。そうですよね。田村、うん、佐藤、坂倉、はい、こんな左バッターが続くと嫌だな。
いやー、相手ピッチャーは嫌でしょうね。いやいや、本当に。まあまあ、ただね、まあその素材は認めるけども、やっぱこれからね、はい、こうアレンジが必要だから、うんうん、ね、そのアレンジ、応用力に対応できるかどうかだよね。はい、でファンもある程度最初ってわからないからさ、どんどん来るかもわかんないけども、ある程度マークされるようになって、どういうバッティングができるのか、はい、それをクリアした時に支配下になるというね、うん、まあ、支配下は間近だと思うよ、うん、そうですよね。あ、これだけの成績残してた、あれだけのいい打ち方してたら、はい、そりゃカーブだってほっとかないよ、ですよね。あ、と思うよ、うん、そのやっぱ魅力なのはそのスイングスピードだったりとか、形だな、形、やっぱ形がいいよ、そのフォームの打つ形ってことですか。形がいい、だから、まあ、映像に多分残ってると思うけども、4月の16日のジャクソンから坂倉がホームランを打つんだよ、はい、あの形とよく似てるよ、バッティングフォームが。皆さん見ていただければね、うん、そうそうそう、あれだという、まあ、あれだとやっぱもう文句のつけようがないもんね、坂倉のバッティングも、はい、うわこれ坂倉ができだしたらもう落ちないだろうなっていうような、うん、そういうふうに思わせてくれるようなバッティングをした、うん、でも彼は、佐藤君はなんかそれがもう形として持ってんだよね、それを、はい、だからまあ坂倉をこう目指してるのかもわからないけども、はい、だから似せてきてるのかもわからないけども、うん、ああいいなと思うよね。これ将来的なクリーンアップとかも十分に、例えば3番とか5番とか、いやもう十分十分あるんですかね。ただこれから山あり谷ありだからね、うん、そうですね、ただ今のところはもう本当に素晴らしい、素晴らしい、あの文句のつけようがないというかさ、まあまあ文句も言えないけどね、これはだけど本当になんか惚れ惚れするような、うわー楽しみだ、上がってきてほしいですよね。だから田村の一振りを見た時に、はい、うわこのバッター打てるだろうなって思ったけど、うん、彼のそのホームランの映像を見た時に、うん、うわーと思ったね。同じようなものを感じたってことですね。まあ、今日は広島カープの佐藤圭介選手、はい、あとまあちょこっと常広投手も取り上げましたけれども、まあまあね、はい、あの今シーズンも発掘選手やりますので、皆さんぜひぜひ、推しの発掘選手いましたら、はい、コメント欄にしてくれたら、はい、ね、見に行けたら見に行くし、はい、映像で拾えるんだったら拾うし、はい、ね、この映像を、うん、見てくださいって URL をこう貼っといてくれればくれたらより見やすい、より見やすいですよね。今年もやりますので、ぜひぜひ皆さんコメント欄に一押しの発掘選手書いてください。はい。